今回は岩木山という大阪と奈良の県境の最高の山で初日の出を見たいと思います。1月1日に撮った動画なので遅ればせの流れですが、めちゃくちゃいい絵が撮れたのでぜひ見てください。登り始めは深夜となります。林道から歩くので怖い思いをしたい方は初めからどうぞ。初日の出だけを見たい方は15分30秒に飛びましょう。ではではよろしくお願いいたします。とりあえずよし、いけるかな。じゃあ行きましょう。現在時間2時20分か。奄美駅に今行ってます。今から岩脇山に登頂していきます。うわ、めっちゃ暗い。こっからは暗いな。暗いな本当に。そうそう、ここからっすよ。ちょっとここからは怖いんで曲流しますね。ここがね、本当の道で、この林道は正直言って2人でとか3人でじゃない限りは来ない方が良かったりする。岩脇の森。お邪魔します。そういや、ここからあったな。全然雪ない。だいぶ歩きやすいぞ。普通ここ雪積もってたんだけどね。ここから登山道です。
線の方ガス今ガスとねまあここくらいかな。
顔映らないようにしてる。そうそうそう。写真撮る。はい。いけてる。顔色。はい。大丈夫です。こうするわ。あ、それいける。俺じゃん。なんやねんこれ眩しいわ。あ、やった。赤すぎる。いけますね。こっち間で。うわもう眩しすぎて嫌やわ。完璧じゃん。温めて、俺中何も着てない。熱いので意見持ってた。チェックって何？
いい景色だったな。とにかく綺麗だった。赤くなって青くなって赤くなってオレンジになって、よし。